じゃあ今見ろよハチ。よくもアクルックスにこんなことを。どういうつもりだ。I'm gonna smell like a big giant flaming bird. Yahoo! ついに捕まえたぞ、伝説の魔人を。本物のハチはどうした。仲間の心配とは意外ですね。頼む、ここから出してくれ。頼む。恐怖に耐えられなくなりましたか。哀れですね、ジョーカー。君の未来は僕の予言通りです。Psych! 嘘。 That's the wrong number! うん。